はい、皆さんおはようございます。料理の魅力ボーイキングタクです。タクメーター、今私は319回行ってます。次で320です。はい、今日は、大相撲、私大相撲見てますが、そのいろいろなわけで大相撲中には不祥事があるので、ちょっと不祥事分かる範囲で言います。確か昭和時代、大鵬と北の富士勝昭さん、横綱北の富士さんが確か鉄砲なんか所持したやつで、なんか処分が言い渡されたんですね、あの時。この事件はもう驚きました。はい。あとは、サゴト動画だけ部屋、鍋の毒物事件、フグの、はい、調理が大変です。だというのが話題になりまして。もうフグの調理にする際はもう十分注意してください。他にも、二羽黒脱走事件、廃業となった、たずなみ部屋、気に入らないし、食べ物もダメ。食べ物も気に入らない。もう、こういう指導は確かに大切ですね。こういう事件がありましたね。はい。確か平成になって、極天鳳と確か水戸泉が、無免許車の衝突事件でもう、出場停止を食らわせたんですね。あの時はもう、びっくりしました。もう運転、ただ大相撲、基本は運転はダメです。車の運転は×。現役は×。引退後は OK です。ただ、罰。もう事故になったら大変なことになるんですよ。えらいこっちゃなるんですよ。あとはまあ、他にも、2006年確か、元総釣流の時津風親方の指導と、あとはもう、時田山、暴行事件、暴行死事件、金属バットでこうぶん殴られたり、もう、稽古みたいな感じも、暴力はもうすごいダメですね。そこは暴力は当然ダメです。覚えてください。もう不祥事、もうすんごい不祥事。あの時のニュース見てもびっくりしました。確か幼稚園くらいかな、大体。小学校か。時田山事件ですね。あとはもう、横綱、朝青龍、巡業でも怪我してるのにもかかわらず、まさか、モンゴルのチャリティーイベントで、サッカー出場してたんですよ。朝青龍がまさかサッカーするとは思いましたが、サッカー事件はもう驚きました。その影響で2場所停止食らったんです。もう朝青龍横綱らしくないです、本当に。サッカー事件はもう忘れてないです。仮病したにもかかわらず、ずる休みはいけませんね。普通、ずる休みはダメ。ずる休みダメです。はい。他にもまあ、野球賭博ダメですね。大麻所持もダメですね。はい。野球賭博、大麻所持ダメです。あとは2011年何より、企業審査場所に変わる前の春場所中止。八百長問題。八百長はダメですね。はい。駆け引きも意味ないです。意味ないというか、やってはダメです。はい。八百長問題も、あの時はもう大変、散々大変でしたね。他に、確か2017年、一番忘れていないのは、元横綱、春馬富士傷害事件。モンゴル会、集めて、春馬富士、鷹の岩、照ノ富士、鶴竜、白鵬ら、石浦も参加してましてね。二次会での出来事、鷹の岩が確かスマホがいじったというわけで、スマホをいじって、こう、ビンタしてる、ビール瓶というか、ビール瓶の中でさ、シャンパンのボトルに持ったんだけど、手から滑り落ちて、その後、素手やカラオケのリモコンで殴ったという情報ですね。それを白鵬止めるのが本当に遅いんですね、はい。なぜ横綱らしくないことしたんでしょうかね、そこは問題です。あの時の鳥取巡業の時の事件。これはもう驚きました。テレビ見てて本当に大変でした。はい。偉いことになっても、その影響で春馬富士も引退しました、自ら。はい。あれはもうびっくりしましたね。大相撲本場所始まった3日目の後、休場を届け出して、もうそれで発覚したんですよ。公表がなぜか遅すぎるんです、もう。先月以前もう遅すぎます、それはもう。報告連絡相談は確かに大事で、仕事する上では。もう、びっくりしました、あれはもう。他にはもう、その鷹の岩が後にも暴行事件で自らも、相打ちになってしまう。相打ちというかなんだろう。なんて言ったらいいかわかりませんけど、もうやめ、なしです、暴力は。はい。あとは、大砂嵐の無免許運転事件や、ナルト部屋の暴力事件など、もう大変なことになりました。さらに今年に入ってもまだ不祥事が止まらないんです。阿炎関が SNS の使用が不適切だということと、さらには新型コロナウイルスで不要不急の外出は控えてくださいと言ってのにもかかわらず、
夜の町に行ったということが明らかに、ナルト親方も実は泥酔でも倒れている状況で、阿炎関なぜこうなるんでしょうかね。結局3場所出場停止を食らったんですね。あの時は夜の街の外出は控えましょうって、あんだけ注意してるのに、なぜか阿炎関はもうやってはいけないことをしてたんですね。夜の街に行ってしまったんですね。それで結局陰性でしたが、はい。もう不祥事はもう収まらないです。どう考えても。どのようにすればいいか。まず研修で話を聞くことが大事。その時の阿炎関はもう居眠りしちゃって、もうダメですね、それは。ちゃんと話は真面目に聞くこと。それが大事なんです。はい。あれはもう驚きました。もう大相撲はもう、いろいろあって、ちゃんと罰もあります。欠席、給与減額、出場停止、引退、除名とか、解雇ですね。はい。これで決まるんです。皆さんも、暴力のないように、そして不祥事のないよう、心がけ、仕事とする上でも心がけてください。私もそうです。事故のないよう、これからも仕事、頑張ります。そしてというか、まあ、今のテレビで見てて、ニュースで見てても、気をつけて、意識して、まあ、意識改革を持とうという気持ちで、頑張りたいと思います。今日はこれで以上にします。応援してください。今後の大相撲どうなるでしょうか。それじゃあさよなら、バイバイ。